こんにちは、ミカササッカーナビ、ミカサッカー番組 MC の椎名真帆です。この番組ではプロをはじめ社会人や学生、ジュニア、キッズなど広島の幅広いジャンルのサッカー情報をお届けします。コメンテーターは広島県サッカー協会の宗政純一郎さんです。宗政さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回も宗政さんと一緒に広島のサッカー情報をお伝えしていきます。さあ宗政さん、2023年最初のミカサッカーとなりますが、はい、最初ですね、はい、今年もよろしくお願いします。今年もよろしくお願いします、はい、年末年始は高校サッカー選手権の全国大会が男女ともに行われましたよね。そうですね、はい、男子の方は私も南高校の戦いを見ましたけれども、テレビで、テレビで行ってみたんですか？いや、テレビで見ました。テレビで見たんですね、はい、宗政さんはご覧になってテレビで見ました。どうでしたか？はい、いや、惜しかったですね。もう少しだったですよね。もう残念でしたけど、また次ね、この悔しさをやっぱりバネにして頑張ってほしいですね、はい、でも強豪相手にこう0対1っていうのは大健闘ですよね。なんかやっぱり研究してたんじゃないでしょうかね。はい、さあそして女子も AICJ 高校が3回戦まで勝ち進みましたが、はい、同じ中国地方代表の岡山県作陽高校に PK 戦の末に敗れてしまい、ベスト8となりましたね。そうですね、また作陽ですか。なんか相性良くないですか、あんまり。そうなんですかね。どうですかね、うん、これもまたあれですね、次は絶対勝ってほしいですよね、はい、そしてあのプロ入りが決まっている桑原愛さん、はいはい、前回のミカサッカーに出ましたけれども、うん、大会得点王6人のうちの1人に選ばれたそうです。すごいですね。すごいですよね、さすがアイナックに入るだけの選手ですね。この桑原さんの今後の活躍も期待ですよね、期待できますね、はい、さあということで2023年最初のラインナップです。サンフレッチェ広島レジーナの選手を応援するゴーレジーナは、兵庫県出身のディフェンダー小谷恵理子選手にプレーの強みやこだわりを聞いてきました。サッカーをこよなく愛する人たちをゲストに迎え、宗政さんがお話を聞く新コーナー宗ザートーク、第1回目のゲストはサンフレッチェ広島アカデミー部長の澤田健太郎さんです。その他広島のサッカー情報盛りだくさんでお届けします。ぜひ最後までご覧ください。まずはサンフレッチェ広島レジーナの選手を月替わりで紹介するゴーレジーナのコーナーです。今回ご紹介するのはディフェンダーの小谷恵理子選手です。小谷選手はチフレ AS エルフェン埼玉や愛媛 FC レディースを経て、昨シーズンにレジーナに加入しました。肩の手術などでコンディションが整わず、昨シーズンは試合に絡むことが少なかった彼女ですが、今シーズンはどんな活躍を見せてくれるんでしょうか。まずは、はい、サッカーを始めたきっかけから教えてください。そうですね、私の兄がずっとサッカーをしていたので、それについていくようになって、自分もサッカーをしたいって言って両親を説得しました。それがいつぐらいです？ちゃんと始めたのは小学5年生ぐらいですかね。あ、そうなんですね、はい、遅い方ですかね。それチームに入ったんですか？そうですね、最初は小学校 の学校でやってる男子チームに、はい、一緒に入りました。一人だけ女子とかですか？そうですね、女の子は最初は一人でしたね。でもそこからちょっと友達とか誘ったりしましたけど、うん、じゃあサッカー選手になりたいと思ったのは、はい、いつぐらいですか？そうですね、まあ、でも当時女子サッカーもプロサッカー選手っていうのがなかったので、まあ、でも大好きだから上手くなりたいと思い続けて、うん、はい、やってましたね。学生の時は何頑張ってました？はい、これ頑張ってきてよかったなみたいなことあります？私ポジションが多分今と全然違うポジションをしてたので、うん、何やってたんですか？フォワードをしてたので、うん、真逆なんですけど今と。シュート練習は誰よりもするようにはしてました。いつまでフォワードだったんですか？それも大学1年生まではもうずっとフォワードとかサイドハーフとかしかしたことなかったんですけど、そこからもう大学2年生から4年生まではもう全部してました。センターバックの時もあれば、うん、フォワードの試合もあればっていう感じで、うん、どんなとこやりました、じゃあいろんなポジションできるんですね。そうです、今やれって言われたらちょっと難しいですけどね、いろいろやってましたね。でもそれってきっといい経験になりましたよね。そうですね、本当にそのポジションの人の気持ちだったりプレースタイルも全然変わりますので、うん、それはすごいいい経験ですよ今思えば。いろいろポジション経験して今ディフェンダーで、はい、
どんなもんなんですかそれって気持ち的には。まあでも楽しいです、全然、うん、センターバック楽しいですし、まあ、でもなんか楽しさの種類がちょっと違うなとは、うん、フォワードやってた時とはちょっと違うなとは思います。センターバックの楽しさは、頭使うようになりました。頭と、まあ、あとコーチングでもう味方を動かすっていうことを前の時は全然してなかったので、うん、それはすごい、それでなんか自分の戦略って言ったらあれですけど考えてることがそのままになった時とかはすごい嬉しいですね、うん、はい、でサッカー選手になって他のチーム経験して、はいはい、レジーナに入りたいと思ったのは何でですか。そうですね、まあ、まずお話しいただけたことにすごい魅力も感じましたし、まあ、新しいチームで、まあ、サンフレッチェっていうその元々男子のチームは知ってたので、そのチームに女子ができて、まあ、これチャレンジする以外はないかなと思って、はい、思い切ってチャレンジしたいなと思いました。じゃあゴヤ選手の強みってどんなとこですか。はい、サッカーですか、うん、そうですね、まあビルドアップのところはすごい自分自身持ってやってますし、まあ、攻撃の組み立てであったりコーチングは、はい、強みかなと思ってます。練習の時はどんなことを心がけてやってます。まず、まあ、ボールもらう時に選択肢をたくさん持っておくっていうことと、まあ、あとは、まあ、守備でグループでやるならコーチングは欠かさないようにはしてます。ディフェンダー頭使うって言われてましたもんね。はい、そうですね。どう頭使ってるんですか。攻撃が相手ボール持ってたら何をしようとしてるかなっていうのを考えて、これをしようとしてるんじゃないかって思ったらそれに対する対応を瞬時に考えたりですかね。強みのところで、はい、サッカーですかって言ったんですけど、はい、サッカー以外の強みは何なんですか。これも絶対振りだなと思ったんですけど。いや、違います。サッカー以外ですか。はい、まあでもまあこんな感じで誰とでもちゃんとっていうか、まあコミュニケーション取れますし、うん、まあフランクに喋るところは自分の強みかなとは思います。うん、本当そうですよね。でも昨シーズンは怪我ですごい苦しんだじゃないですか。はい、どんな思いでプレーしてました。いや、まあ本当に、まあ正直言えば本当にしんどかったですけど、まあ、それを見せずにやることがまあ今のチームには必要かなと思ったし、自分がそういう出てない選手であったり、その苦しい選手が頑張ることでチームが成り立つのであればもっとやるべきだなと思いましたけど、まあ、はい、苦しいですけどやることは変わらなかったので、はい、頑張れました。どういうふうにこう頑張る原動力というか、そういうふうに変えてったんですか。まあ絶対チャンスは来るっていうのはもちろんずっと持ってやってますし、そのチャンスが来た時に、まあ、自分のベストがいつでも出せるようにしないといけないって考えたら、まあ、毎日のやることを必ずやって、まあ、練習でも誰よりもやり続けるっていうのは大事かなって、はい、思ってやってました。ね、で悔しさを乗り越えてベレーザ戦で今シーズンぶち立ったじゃないですか。はいはい、どんな思いでした。いや、もう本当に嬉しかったですね。まあ、緊張あんまりしなかったんですけど、まあ、でも何よりその周りの選手であったり、その支えてくれた方がおめでとうってよかったねって自分のことのように喜んでくれたことが一番嬉しかったです。ね、はい、終わった後、はい、号泣でしたね。いや、泣いてないですね。いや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 、全然泣いてないんですけど。いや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 、映ってましたよちゃんと。しっかり捉えてましたね。はい、ボロ泣きしてるなと思って、それ見ててもすごい嬉しくて泣きそうでした。はい、本当ですか。うん、ありがとうございます。ね、やほっとした感じ、どんな感じ。まあ、ほっとしましたね。本当に、まあ、やっとここまで来れたっていう、まず、まあ、全然まだまだこのままで終われないっていう気持ちはもちろんありますけど、まあ、ひとまず自分のなんていうんですかね、その去年の悔しさであったり、そういうのを一つ超えれたかなっていうのは、はい、あります。うん、そんな小屋選手は休みの日は何してるんですか。休みの日ですか。うん、まあ、リカさんとかとお出かけするか、うん、まあ、ハロウィンの日はみんなの家を回ったり。本当ですか。みんなの家回ったんです。お菓子持ってみんなの家回ってハッピーハロウィンって言って、お菓子配ったりはしました。ハロウィンは。うわー、はい、面白い。みんなどんな反応なんですか。なんか、いや、まあ、嬉しいって反応もあればゲッみたいな反応もあれば、うんうん、イルス使われてるかなとか思う反応もあれば、うん、まあ様々でしたけど、うん、みんな喜んでくれました。はい、誰がイルス使ったかなって。あ、上野ですね。あ、絶対そうだと思いました。はい、ね、すぐ分かった。だるそうに出てきましたもんね。うんうんうん、2回ぐらいピンポンしても出てこなくて、うん、あ、いないんかって言ったらカチャって出てきて、うんうん、何みたいな。なんか家入れたくないって言ってました。ああ、やっぱそうですよね。うん、そんな感じです。
誰も入れたくないってわけ。そうですよね。でも入りますよ。入りますし持っていきます。さすが開けろって言って。さすがそこをできるのはさすがですね。やっぱりやっちゃいます、うん。まあ、学生時代は本当にまあ楽しむことが一番だと思いますし、楽しむからこそ上手くなれる部分だったり頑張れることってたくさんあると思うので、まあ楽しむっていう気持ちを忘れずに、まあ自分が今やりたいことを全力でやっていけたら、周りの人も一緒に楽しんでついてきてくれたり、はい、してくれると思うので、精一杯今を楽しんで頑張ってほしいです。さあ小屋選手、いろいろなポジションを経験されてるんですね。はい、今ディフェンスです。はい。で昔フォワード。はい。ああそうですか。じゃあ私と一緒だ。あそうなんですね。どうですか。年を取ってからディフェンスやりましたけどね、うん、いや早くね分かってればね、やっぱり、うん、ここ気持ち分かるんですよ。やっぱりフォワードはどんなこと考えてるかなとか、早く分かってればフォワードもっと活躍できたらなと思ってね、そういうとこありますね。じゃあ自分がこうポジションが変わったことによって、うん、チームの他のメンバーの気持ちも分かります、分かるようになるんですね。うん、今こういうこと考えてるんだなとかね、相手のこういうとこを、まあ、抑えればいいんだなとかね、いろんなことが分かるわけですよ。やっぱり常にやっぱり考えてやらないと、やっぱり相手があってのことですから、今相手がどういうふうに考えてるのかなとか先に読んでね、やっぱりやっていかないといけないですね。まあそれはフォワードもそうですけど、はい、特にディフェンスの方はそれが大きいですよね。頭使うって言ってましたもんね。分かりました。そして小屋選手初の公式試合に出た時は涙を流されてましたね。あそうですね、嬉しかったでしょうね。まあ緊張感もありますしね、はい、いろんな意味で、まあ、いい経験されたんじゃないですかね。うん、昨シーズン悔しさを乗り越えて、うんうん、今シーズンたくさん活躍が見られるといいですよね。いやそれは大きいと思いますね。はい、やっぱりいろんな経験をするとね、うん、やっぱりいろんなことに結びつくと思いますので、はい、頑張ってほしいですね。以上、ゴーレジーナのコーナーでした。これまでに流した汗はどこに行ったんだろう。これまでに流した涙はどこに行ったんだろう。これまでに流した全ては君の中にある。全部出せ。共に世界へ。アルムンド、ミカサ。続いてはミカサッカーニュースです。さあ宗政さん、はい、番組の冒頭で高校サッカー選手権の話題に触れましたが、はい、1月からは男女ともに高校サッカーの新人戦が始まりましたね。新人戦ですね、はいはい、3年生が抜けるんですよね、はい、新しいチームということで、うん、2年生1年生でやる大会なんですね。今年度は県内から男子81校女子11校が参加してトーナメントを戦います。新人戦は3年生が引退して1年生と2年生の新しいチームになってからの試合ということですよね。これはメインが2年生で新キャプテンの新体制となるんですよね。そうですね、まあ、あのね、私の経験ありますけど、やっぱり3年生いなくなって今度はこう自分たちがやらなきゃいけないなっていう気になるんですけれども、はい、こう新たにこうレギュラーに入ってくる選手もいますし、だからこうポジションが変わる選手もいるんですね。だからいろんなところがこう変わってくるんで、またこう新鮮な感じでね、あのチームが出来上がるということになるんですけれども、こうぐいぐい引っ張ってくれた先輩がいなくなってしまったメンバーはどんな心境ですか。うん、いやもう我々がやんなきゃいけないなって感じですよ。先輩には頼れないんで、まあ、自分たちがもう頑張ろうという気持ちですよね。続いては1月21日に開催された第24回広島市少年ジュニアサッカー大会の様子をお届けします。まあ、ワールドカップ盛り上がったんですけども、まあ、のびのびとサッカーをして、将来そういった大きな目標に向かって、健全に子どもたちが成長していければいいと思ってます。
ても嬉しいです。みんなで頑張って練習してきたことで優勝できたと思います。もっと5年生になっても公式戦優勝したりいろんな大会で優勝したいです。嬉しいです。連携や崩し方を頑張ってきました。やっぱりキックの質とかドリブルの質とかが違ったのでそこをもうちょっと練習していきたいと思います。今後の目標は全国に出場して優勝することです。第24回広島市少年ジュニアサッカー大会斉藤義崎教師、はい、おめでとう。ありがとうございます。そうだな。はい。うん。はい。おめでとう。ありがとうございます。これまでに流した汗はどこに行ったんだろう。これまでに流した涙はどこに行ったんだろう。これまでに流した全ては君の中にある。全部出せ。共に世界へ。アルムンドミカサ。はい、こんにちは、宗政です。今回から新しいコーナー始まります。なんと宗政トークっていうコーナーなんですけれども、笑ってません？笑ってませんよ。笑ってませんよ。はい、大丈夫です。まあ、そういった名前なんですけれども、私宗政が、サッカーをこよなく愛する、ゲストをお迎えして、素敵なサッカーのお話をお聞きする、コーナーです。それでは栄えある第1回目のゲストとして、本日は、サンウレッチェ広島の育成部長であられます、はい、澤田健太郎さんにお越しいただきました。どうぞよろしくお願いいたします。はい、こちらこそ。第1回として非常に緊張しますけど頑張っていきますのでよろしくお願いします。もともと J リーガー、はい、そして代表にも選ばれて、まあ少し、はい、で監督もされて、あ、はい、で今は育成部長、はい、ということ で、はい、要はそのジュニアとかジュニアユースとか、はいはい、ユースの年代の最高責任者でしょ。最近はどうなの？昔と比べてその選手変わってきてる？やっぱり森さん、うん、めちゃくちゃうまいですよ。うまい、やっぱり違う、はい、あの僕らが子供の頃、まあ、うまい選手もたくさんいたとは思うんですけど、うんうんうん、その数は限られた人数だったと思うんですけど、はい、そうそうそう、まあ、我々の時はね、野球が主だったからね、はいはい、そうですよね。今もサッカーすごいもんね。で基本的にみんなうまい子がたくさんいますね。楽しみだね、日本はね、本当。まあここがこうどうやってこう、多分うまいだけじゃ絶対足りないと思うんですよ。やっぱあのブラジルとかの、まあ、ワールドカップ見て、うん、まあ、今回のアルゼンチンもそうですけど、そ、ね、あそこと、うん、やっぱ戦うとか、うん、どうやってもう勝つためにってなった時に、あれぐらいこうちょっと相手の嫌なことを持っていきながら上手くてで体も強くてってなると、なかなかねこれやっていくことたくさんあるかなって思いましたね。でも今回もう一歩だったじゃないですか、うん、そうそうそう、ベスト8ね。皆さん指導者の方とか、まあ、選手もそうですけど、その経験とかいろんな見て感じたことをちょっとずつでもこう積み上げていったら必ず超えていけんじゃないかなって改めて今回のワールドカップで、そうね、やっぱ楽しかったですよね。まあ、そういった中でね、日本がどんどんこう成長しているんだけど、はいはい、広島とか、まあ、まあ中央地域をね、そういったところでこう目を向けるとどうなんかね、その日本の中で。ぶっちゃけですよ、うん、御三家って言われてた広島の中
が、うん、それが本当にずっといい形で積み上げられて、うん、今も本当は日本の中で広島って言ったらやっぱサッカーで引っ張ってる存在に、うん、であるべき地域としてなってほしいなと思うんですけど、でも実際にはやはりこう関東関西に比べると少し広島合わせて中国地域は置いていかれてるから、置いていかれてる、いい部分で出てるところもあるんですよ。要はまあ広島のなんかこうみんなで一生懸命やるとかで、チームの中でこう輪を持ってやるとか、みんながこうなんだろう、そのエゴというか、もう自分勝手よりもチームのためにっていうところをやってハードワークやるとか、そういうのすごい他の地域よりも長けてるんですけど、ただやっぱり足りないところはまだ出てない、そういうところが表に出てないっていうところがあると思いますね。それをどういうふうに出していくかっていうところでね、そこさえできるようになってきて、で関東関西とかに負けないようなことが増えてきたらおのずとできるかな。でもやっぱそのためにはやはりこう2種で、2種っていうか高校年代で持った課題とか、3種で持って、まあ中学年代で持って、それをしっかりとみんなが理解した上で、こう小学校年代とかもしくはキッズ年代からいろいろなこう指導者がその課題を分かった上で積み上げていけば必ずこう上がっていく、さっきのね、ワールドカップのベスト4とかベスト8とかっていうのと一緒だと思うんですよ。積み上げだと思うんだけどね、はい、でこれからは、はい、まあ、今そういう形で育成部長とかやってるわけだけど、はい、将来の夢とか、はい、これからこう何やっていこうかなっていうところはどうですか。そうですね、まあ、昨年こう、うん、プロチームもやらせてもらって、うん、まあ、2年間コーチと、うん、まあ、ちょっと少しだけ監督もさせてもらって、うんうん、まあ、やっぱ楽しかったですね。だからもうプロもやりたいなとか、うんうん、でもその前は高校ユースやってて、はい、そうだね、これも楽しいです。ユースも違った意味でね、またでその前はジュニアユースやってて、うん、でジュニアユースはジュニアユースで、うん、多分一番変わるのがジュニアユースだと思いますね。やっぱ若いだけあって、うん、でそうするとやっぱそこも楽しいで、今こうやって先ほどじゃあ何やってるかっていうと、うん、その指導者と、うん、選手の間をこう取り持ったりしてる、うん、まあ、こういうダイレクターというか育成部長というか、マネージメントのところ、うんうん、ここもまあある意味大切ですし、うんうん、必要だし、うん、ちょっと楽しいかなと思ってますね、はいはいはい、でもっともっと深くいけるかなって思ってるんですよ、うん、今そのマネージメントというかこういうところも、うん、でいろんなところで、さっき今宗さんが言ってた、うん、広島のこの地域のところをどうやったらやっていくかってなった時に、うんうん、やはりこうサンフレッチェとしてやれることを探すとやっぱいっぱいあるかなと。だから将来何になるのか分かんないですけど、その時にこう求められることに対してまあ全力でできることがあれば楽しいのかなと思ってますね。さあ宗座トーク第1回目ということで、こう6分にまとめられてましたけど、本当はもっとたくさんお話しされてたんですよね。45分ぐらい話しましたよ。45分、はい、すごい。残りの約40分はちょっと気になりますね。どんなお話しされたんですか。秘密です。また機会があればね、聞きたいでしょ、はい、聞きたいです。いいでしょう、健太郎節炸裂ですね、はい、こう広島のサッカー界の課題とかこう普段聞けないことも。彼ね、鎌倉出身なんですよ。あ、そうなんですか。湘南ボーイ。おお、湘南サッカーボーイ。かっこいいですね。湘南サッカーボーイ。かっこいいでしょ。かっこいい。じゃあそんな湘南サッカーボーイの澤田さんの、まだお伝えしきれなかったところ、未公開シーンとしてね、今後ミカサッカーでタイミングがあればやりたいなと思いますが、なんか特集組んでほしいですね。いろんなゲストが出られるんで、なんか特集を組んでいただければ面白いかもしれませんね。そうですね、うん、これまでに流した汗はどこに行ったんだろう。これまでに流した涙はどこに行ったんだろう。これまでに流した全ては君の中にある。全部出せ。共に世界へ。アルムンド、ミカサ。ミカサか。
さあということで今年最初のミカサッカー、そろそろお別れのお時間となりましたが、はい、宗政さんは今年何か抱負とかありますか？はい、抱負ですか、はい、抱負、まあ特別にはないですけど、やっぱり健康でいたいですよね。でもたくさん普段歩いてますね、うん、コロナも収束してないですし、うん、皆さんも気をつけてくださいね本当、はい、私ね今東京よく行ってるんですけど、まあ、時間があればとにかく電車に乗らずに歩くにしてるんですよ、うん、もう最初の頃はねもう1万歩を目標にしてたんですけど、もう最近ではもう1万歩じゃちょっともう物足りなくて、うん、2万3万とすごい歩くにしてます。3万、すごいですね、もうなんともないですね、ずいぶん健康になったんじゃないかなと自分では思ってるんですけど、どうなんかなと思ってですね、まあ、とにかく健康に気をつけてやっていきたいと思います。椎名さんどうなんですか？私は抱負というかやりたいことが、サッカーを自分でもこうプレイしてみるっていうのが今年の目標というかやってみたいこと。なんか1年前から聞いてますけど。12月に言ったばっかりですよ。そうです、はい、去年からなんか聞いてた気がするけど、12月に宗政さんにも言ったんですけど、実際にサッカーをプレイしてみるっていうのを今年は本当にやりたいなと思っています。なんか最初ヘディングしたいですよね。なんか、はい、なんか人生初ヘディングをしました、4月に。センスありますか？センスあったですよね。じゃあぜひまた、ただ足で蹴ったとこ見たことないんで、まだやったことないので、どうかなというのがありますけど、はい、挑戦してみたいと思います、はい、頑張ってください、はい、ありがとうございます、はい、さあということで今年はミカサッカーポーズももっと流行らせていきたいなと思います、はい、それではミカサッカーポーズでお別れしましょう、はい、せーの、ミカサッカー。次回もお楽しみに。